お肉そう、ピザ生地そっちにしかないから。調理中。あ、待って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 間違った。それみんちゃん出して。右右。あ、肉焦げてる、肉焦げてる。待ってよ、待ってよ、こっちからそっちに渡せねえんだよな。これでトマト置いて、ハンバーガーをで、ピザ生地こっちで。で、これトマトがこっちないんだ。これを出すと生地。生地生地。